時は天明七年、先の日の輪の国での大乱と時を同じくして老中田沼意次が失脚、新たに老中の任に就いた松平定信により官制の改革が執り行われた。しかし各地の飢饉や大火、打ち壊しによる混乱は消滅を極め、悪鬼邪気ともいえる暗雲は今や日の本全土を大湾としていた。行けども行けども見果てぬ旅路、仇を求めて異邦の地へと流れ着かう曇る夜に惑う旅、諸行を乱す魔があればその首打つのはいずこの剣か。遠からん者は音に聞け、近くば寄って目にも見よ。己は美老の三品侍、指導死に花無用の所存。ここで出会ったのも何かの縁、わしの舞とくとその身に刻み込め。梅剣ばいざ尋常に一本目勝負。おい二杯目畳み返し、こっち来い。ぼっとしてんじゃないよ。うわおれじゃ、うわおれ、はい、勝者梅剣。国に二本目勝負。たたみ返し、こっち来い。ぼっとしてんじゃないよ。死にてんだな。勝負あり、完勝。勝者梅剣。見当違い、これはてめえが打った剣かだ。こうか、ここで滅するもまた情け。いざ参る。いざ尋常に一本目勝負。こっち来い。ぼっとしてんじゃないよ。おい、うわっ、畳み返し。六門は持ったな。ごめん。完勝。勝者梅剣。二本目勝負。こっち来い。しないだ。こっち来い。しないだ。うわっ。たたみ返し。たたみ返し。おい。こっち来い。ボルトしてんじゃないよ。うれ。おっ。天地。勝者梅剣。自分の力量くらい見極め。
大丈夫。チャンプルは何も心配しなくても大丈夫だから、ちょっとだけ待ってて。バイキ、いざ尋常に一本目勝負。畳以外し、いや、おい、畳以外し、こっち来い。ボッとしてんじゃないよ、こっち来い。しないだぜや、勝者バイケン。二本目勝負。おい、畳以外し、畳以外し、こっち来い。しないだ、いや、こっち来い。ボッとしてんじゃないよ、うらせい。おい、うら、おい、勝負あり。完勝、勝者バイケン。これはてめえが打った喧嘩だ。貴様の無礼な剣で私の相手が務まるとは思えんな。いざ尋常に一本目勝負。畳以外し、こっち来い。しないで、バイオレットロージュ、おせっ、勝者バイケン。二本目勝負。おい、はっ、ぜや、うら、おい、はっ、うら、いざ、ぜや、おい、勝負あり。勝者バイケン。エンマ様によろしく言っといてくれ。無礼ねえ、言えて妙だよ。戦いに礼節なんざ持ち合わせてないさ。あんたもこの先に用事かい？奇遇だね。俺もさ。いざ尋常に一本目勝負。ぜや、うら、おい、はっ、うら、ぜや、おい、たたみ返し、こっち来い。しないだ、こっち来い。ボイボしてんじゃないよ、よし。6問は持ったな。ごめん。勝者バイケン。二本目勝負。しないだ、押せ、押せ、セブン。
こっち来い。ボッとしてんじゃないよ。おい、楽しかったぜ。勝者バイケン。てめえの手数の多さには驚かされたが、売られた喧嘩は買う主義でね。覚悟してくれよ。いざ尋常に一本目勝負。おい、着は畳以外し、畳以外し、こっち来い。もっとしてんじゃないよ。着は、勝者バイケン。二本目勝負。おい、そこだ。こっち来い。しまいだ。残像見てきな。人死にてんだな。うっそー。勝負あり。勝者バイケン。見当違いか。こいつの武器悪くねえが、暗器として仕込むにはちとでかいか。最初は冬海に身を尽くしても我ゆかん。斬る。いざ尋常に一本目勝負。うわぁ、やった、畳以外し、こっち来い。しまいだ。六問は持ったな。ごめん。完勝。勝者バイケン。国に帰んな。二本目勝負。こっち来い。しないだ。バイケン。同等の力を持って、あとは手数と根性の勝負。てめえと戦う理由なんざねえんだがよ、恋口鳴らして売られた喧嘩を買わねえほどできちゃいねえんだ。死んでも文句言うなよ、侍。こんなに肌がひりつく相手にはなかなかお目にかかれねえ。加減はいらねえ。抜きな。バイキザ尋常に一本目勝負。こっち来い。ボッとしてんじゃないよ。
戦。二本目、勝負。エンマ様によろしく言っといてくれ。これが俺のやり方だ。期待してたもん。いざ尋常に一本目勝負。様によろしく言っといてくれ。私は何をしているの？どうして忘れていたのかしら。辛く苦しい。天に昇りし乙女を見送れば、開けた視界で桜が吹雪く。秋の気配は露と消え、野山に広がる花絨毯。五臓六腑に染み渡る戦の余韻。舌鼓を打つは春風の香。杯一つ木の根に傾け、杯一つ手に掲げ、旅路の果てで西空を見上げ。絶下なる春景色、
民草の心に咲かせるは安穏の花。話を求めてふらりと茶屋に立ち寄らば、太平楽に耳を傾ける。浮い天辺は世の習い、無事平穏は望みにあらず。無造無造の風文に敵なる男の足音聞けば、教会にたぎる復讐の炎。さらば糸間申して流浪の侍、違法の地より立ち犬。左目に映るは冥府に続く獣道、右腕が捉えるは求むる敵の首一つ。死残血が踏み越えて流れ吹かれてゆく末に、剣客売剣がたどる旅路、その終着果たしていずこ。戦技成敗お上の祭り、仇討ち是非なし阿鼻にての宝図。何とぞ吉名に閻魔殿、何とぞ吉名に閻魔殿。さて、帰らねえとな。俺のやるべきことはここにはもうねえからな。